はい、こちら RQ19 です。今日のご紹介するアイテムはこちら、祈りの谷ですね。っていうか、これハートワークからね、何するか全然わからないゲームだと思いますけども、これはマジョリティ基礎ゲームなんですね。ワーカープレイスメントプラスマジョリティっていうタイプのゲームになっていて、なかなか鋭いゲームなんですよね。ちょっと面白く出来上がったので、今日はそのあたりご紹介していこうというふうに思います。まずなんですけども、こちらになんかね、すごい淡い感じのボードなんですが、これにはあんま意味がなくてですね、こちらのところですね、これ初期セットのカードになってまして、プレイ人数って使うもん違うんですが、ここにマークがあるんで、この3種類ね、合致するやつをランダムで、こんな風に置いてくれと、こういう形になってるんですね。で、こんな風にですね、いろいろ出てきましたけども、こちらのところに最初のね、基本セットのカードが出てきていて、ここをですね、ここがね、ワーカープレイ置き場になってるんですね。で、各自こうでワーカーを持っていて、これを置いていくゲームなんですね。ちなみに人数量ってね、ここのところも使ったり、いろいろまあするんですけども、こちらのワーカーを置いていくと、人数量ってね、これもね、少なくなったり多くなったり、いろいろします。で、何をするゲームかっていうと、ここね、先ほど言ったね、集めるって言いましたね。これね、数を競うっていうので、一番ベーシックな、例えばここにバーンと置きますよっていうと、ここ下に書いてる通り、ここ入る2個もらえるんですね。非常にシンプルですね。もらうっていうね。じゃあ次のプレイ、じゃあ私ここ置きますよ。はいって言うと、紫を2個もらう。めちゃくちゃ分かりやすいでしょ。で、じゃあ次のプレイはここって言うと、こう卵もらうわみたいなね。実は卵って名前じゃないんですけども、これね、特殊能力があるんですね。相手をパッとどけたりね。一瞬こう追加のね、この祝福トークン使えたりって、今度もらえたりする、内緒でもらえたりするとか、じゃあここに行って、じゃあ私緑2個もらっとこうみたいな。こういうのはここはもっぱら続けていくんですね。いや、基本的にはまあ置いたら何らかのね、この祝福トークンってやつを集めればいいっていうのをもらえますよと。で、問題はこっちにも置けるんですね。例えばね、ここね、最初のゲームの最初だけ置いてるんですけども、じゃあここ置くよ、じゃあ黄色2個もらおうしとこうね、ピッとこうね。あ、いいじゃん、私もじゃあもらおうみたいなね、こういうところもあるし、じゃあここ置いちゃおうピッてこう、これ3個もらえるんですね。何かを、何かっていうとここに書いてるんですよ。ここほら 1,2,3,4,5,6 色あるんですよ、このゲームね。でこれ最初決まってないわけですよ。じゃああいつら結構集めてるから緑だな、緑緑ってやると緑ってして緑3個もらうのですが、これマジョリティなんですよ。これゲーム終了時に得点の色、今からだんだん決まっていくって、もうこれ変わらないんですけど、その色をたくさん持ってると10点、8点、6点、4点、2点、2位だったら5、4、3、2、1って決まるんですが、これたくさんもらえるけどゼロなわけね。え、今俺せっかく緑もらったけどこれ0点なのと。え、俺らも緑持っとんがなと。こういうことも間接で決まるゲームなんですね。じゃあ俺ここでいいや、パカッとこう置いたら、じゃあこの人は、じゃあもうしょうがないなって、じゃあ他の何でもいいから、じゃあもう赤にしとこう、誰も持ってないしって赤にして、じゃあこの人赤がもらえて、しかもこの謎のタイルももらえる。こういう感じのゲーム終了時に何の色が何点になるかっていうマジョリティ争いね、たくさん持ってるね、他人より多く持ってればいい、1位2位だったらっていう色を決定するゾーンと、こっちのところは純粋に置くことによって、じゃあこうやって赤をもらえますよみたいなゾーンがあると、こういう感じになってるんですね。で、このゲームポイントになってくるのはいくつかあって、こいつらなんですよね。こいつら、後に出てくるこいつらですね。これ何かっていうと、これ置くときに緑を捨てないと置けませんよって書いてるんですけど、黄色の数分即点数が入りますよっていうゾーンなんですよ。ここ紫持ってる数分点数が入りますよ、灰色もくれますよと、こういうゾーンになっとるわけですね。そうすると、俺紫持ってないもんって言って行く意味がないわけですよね。じゃあ紫を持ってる人がこっちの代わりに、じゃあこっちに入ると、じゃあ私紫2個持っているので、じゃあ2点ごっつぁんですってもらって、灰色ももらうと、こんな感じのゲームになってるんですね。で、これをみんな置いて終わるとね、こうみんな置いていくわけなんですけども、全体置いて終わると、今度決算が始まるんですよ。決算ってなんだっていうと、今度こっちなんですね。ここのとこね、ここが全部埋まってたら、ここが全部埋まってたら緑の決算が始まって、緑持ってる分点数が入るわけですよ。これで、ここも埋まってたら赤の決算、ここも緑の決算っていう、埋まってると決算も始まるんですね。だからこれ、数が、自分が数が持ってるところは決算に入りたいわけですよ。とりあえずぶち込んでね、こういうラウンドが1回あります。で、面白いのが、例えばここ決算されましたっていうと、当然得点が入るんですね、ラウンドみんな終わりねの時に。ここ紫ってまた書いてるので、これはのけられて、
こちらから新しい紫がまた出てくるんですよ。また紫のケースってあるじゃん。ここは計算されなかったって言うと、こっち側見るんですね。あ、もう赤みんないらないんだね。じゃあブルーに変わりますって言って、これは除去されて、ブルーの決算に変わる。で、これはまた決算されていないので、何もなくて、じゃあ灰色の決算に変わりますと。こんな形で、どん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 変わるんですね。その成功してるところはどんどんどん点が伸びていくわけですよ。まあ、あるさ、紫どんどん欲しいからみたいなね。何回も何回も紫行きたいじゃんっていうね。ちなみにこれだと、灰色捨てたら紫が、また紫の数が点数とか、これ一番たくさん持ってるやつを1個捨てて、紫2個もらうみたいなね。こういう、ぐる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 回してるところを他の人が埋めちゃってね、もうちょっと妨害しなきゃとか、こういうインタラクションもここに隠れていたりしますし、こちらのところはワンラウンド終わるごとに点数が一番少ない人が、こう見て、新しいもの、もうじゃあもうこんなんいいよ、じゃあもう黄色やろう、黄色みたいなね。こういうの作れるんですね。で、そのさらに次のラウンドになったら、ワーカーがまた増えて、点数が少ない人がまた2枚これから引いて、あ、じゃあもう紫なんか無理だよ、もうあの絶対あいつ帰ってるもんで、ね、また赤にしようみたいなね。これもラウンド終わるごとにね、全部成功すればまた黄色きますし、ダメと赤に変わる。どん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 変わる。最終ラウンドまたこうなってくると、またこっちの方でね、じゃあもう最後こっち緑にしようみたいなね。もちろん当然ね、途中のこれをまたね、入れ替わってますよ、違う色にね。こんな感じのゲームになってて、だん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 ワーカーも増えるし、だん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 置ける場所も増えるんですけども、もう基本はもうめちゃくちゃシンプルになっていて、アイコンの見方はありますが、一番多い数分点がもらえるとかね、一番少ないやつが2個もらえるとか、一番多いやつから1個捨ててなんか2個もらうとか、この特殊なトークンもらうとかね、まあこの特殊なトークン手番で使えるわけですけども、いう数をやっていきながら、いっぱいになったらそこの決算が始まるし、これがちょっと特殊ですよね。これね、これ全部点数ですね。これ何色持ってるかね。色の数分点数とかね。青の量、赤の量、灰色の量っていう得点。つまり、緑とあんまり関係ないんだけど、とりあえず俺がこの点数欲しいわ、欲しいわって言うと、緑の決算。ちなみに、ここの決算が埋まらなかったら、なんとびっくり、黄色の決算が始まるっていうね。ここの不思議な感じっていう、毎回どっかに置いて何かをもらう。何かに置いて、あ、ここはしょうがない、赤を1回払って違う色を2色もらう。みたいな、常にここのやり取りをしながら、埋まったら点、埋まんなくても点っていうのをぐるぐる他のプレイヤーと。しかも全部終わったら、ここが大抵こんな風に埋まってますから、はい、青最終的に一番持ってる人、10点5点。灰色を持ってる人、8点4点。赤の人、6点3点。紫の人、4点2点。黄色の人、2点1点。緑何もありません。っていうのを最後の点数入って、勝敗決まると。こういうゲームになってるんですね。非常にシンプルタイプのエリアマジョリティなんですが、誰かが何かでこの勝ち抜けてると紫で何度も点数を取り始めるので、そいつらを犯さないようにうまくブロックしないといけないんですよね。で、他の人もやっぱ取っていかないといけないっていう、この誰がどのぐらい持ってるかっていうのをよく目鼻を利かせながら自分も噛んでいくっていうね、この面白さっていうところで、ここのところの出てき方っていうのはやっぱりよるわけですよね。これのね、あ、これ紫もらえるないじゃんとかね、追いつく難しいじゃん、またこういうことあるわけですよね。じゃあ得点もほとんど取れないけど、これ紫の点数だけは潰しとこうわと、こうなってくるわけですね。もう1枚しか持ってないけど1点だって、あいつだったら6点取っちゃうもんみたいな、こう仕事をせないかん場合もあるっていう、見かけすごいふわーっとしてる感じのゲームなんですが、ちなみにこっちはもうあとね、全部カード入れるの取れるだけなんでね、もうこれ入れるやつ出せばいいだけなんですけども、すごいふわっとしてる感じのゲームなんですけども、結構他のプレイヤーが何個持ってるかをしっかり見て、誰がどこをやってるかっていうのを見ながら、じゃあこっちやって、もうそこ行くんだら、じゃあ俺こっちだよとか、いや、じゃあ私だったらもうこっちはここ取っとくわみたいな、結構目鼻を利かせたワーカープレイスメントをカチカチやっていって、祝福をもらう、得点を取るっていうのを繰り返していって、4ラウンド終了後に最も得点が多いプレイ勝ちと、こういうゲームでした。これ結構面白いです。私いいと思います。だからあんまり考えずにプレイしてると、最初のバー取った人はブッと逃げると思います。やっぱこれ、あの、お互いどのぐらい点を取ってるかって結構考えるゲームなので、インタラクション性こそここしかないので薄そうに見えながら、やっぱりこうたくさん持ってるやつっていうのは、持ってるやつが成功すれば何度も回うんですよね。どんどん回っていくので、それを何回もさせないように、他のところでも取っていくとか、点数が取れそうなやつやっぱ潰していくみたいな、こういうお互いの仕事をしていく系のゲームですね。だから結構本当は渋いタイプのゲームなんですが、このふわふわふわっとした感じね、このゆるいアートね、この辺でちょっと誤解を生んでるところがあるんじゃないかなというふうに思いますが、これなかなか、あの、クロート向けのインタラクション性というか、この仕事し合いっていうやつが面白い若プレなんじゃないかなと思いました。
個人的には3人ないし4人がいいんじゃないかなというふうに、2から4ですけど、3と4がいいんじゃないかな、3結構いいんじゃないかなと思ったりしますが、この手のやっぱり取り合いっていうところで、お互い噛んだり噛まれたりっていうことしながらね、結構これでね、あ、じゃあこれのけるわとかあったりするんですね。特定の色からのける、特定の色を引っ張っていくみたいなやつもあったりするので、完全に価値の読み合いだけじゃない、若干運の要素もあるっていうところもありますんで、その辺を含めて、あ、そういうタイプのゲームなんだなと、やらかいゲームかと思ったじゃなくて、ちょっとゲーム慣れしてる人ね、ちょっと最近でない形のゲームだったので、ルール難しくありません、本当に置くだけなので、いうところでのインタラクションっていうのを楽しむので、これ、祈りのために向いてるんじゃないかなというのも、ぜひ一度ね、お試しいただければと思います。私も最初に持ってた印象と、プレイ後の印象が全く違ったので、このぐらいね、やっぱこれ最初からわからんっていうゲームね、なかなかないと思いますんで、お試しいただければ面白いというふうに思います。くれぐれもこれね、簡単な柔らかいね、ファミリーゲームだな、ではないということはね、ご承知いただければなというふうに思います。ザグミチャンネルのハルキジキでした。はい、動画をご覧いただきましてありがとうございました。ザ・ゲームガイチャンネルですね、ボードゲームの専門チャンネルになっておりまして、様々なボードゲームのレビューとかですね、プレイレポートなどをお届けしております。もしですね、このチャンネルをお気に入っていただけましたらですね、チャンネル登録とかですね、個別の動画へのいいねボタンをよろしくお願いします。ザ・ゲームガイチャンネルのハル99でした。